好在李浩宇是因为带伤，所以已经确定退赛，会交予张正宇来补位。也那咱台湾队呢，第2战就要甲日本队来车拼。日本球星大国翔平，伊也特别分享对台湾的印象，而且伊个强调，这台湾的投手的实力是真强的，对日本来讲是真大的挑战。 全队到场要练球进前，先来翕一张。2020年世界棒球经典赛，日本队球星真济，捌伫2015年来过台湾的大国翔平，到大对台湾球迷的热情，甲台湾的家路也是真有印象。面对台日大战，大国强調台湾的投手實力真堅強，對日本的進攻是大挑戰。一度言ったんですけど、本当にファンの方々も熱狂的で、本当にみんな野球が好きなんだなっていう印象でしたし、はい、街はいつも本当に綺麗で。 はい、気に入ってまた行きたいなとは思ってるんですけど、はい、初戦でお互いに特に日本チームに関してはあまり硬くなることなくというか。为着确保头一战会当正赢，日本队也确定由王牌投手山本优生伫台日大战当中大胜出场。满大国展现风度甲境界，日本队总教练前端宏和坦白讲，台湾是这届4组预赛当中上强的对手，尤其前年12强赛，林玉明的投球，互日本隊拍甲真艰苦，所以甲林玉明列作是最高等级的境界对象。誰が投げてくるかわからないですけど。 やっぱりね、プレミアでやられてた林投手っていうところはね、非常に、警戒をしないといけないのかなっていうふうには思ってますし、まだ NPB でもね、いる投手は何人かいますんでね、その辺は警戒しないといけないのかなと思ってます。 除了球员展现运动精神，台湾球迷也全力来加油。运动部长李勇伫飞去东京进前，搁较去到行天宫拜拜，祈求台湾会当顺利赢球，也希望选手拢会当健康完成比赛。记者综合报道。